手箱。このコーナーはリビングカルチャーセンターの提供でお送りします。こんにちは、リビカルサポーターのミキティこと水島美希です。今日は英語でお話を読もうの菅沼博之先生とお話をさせていただきます。 Hello, you must be 菅沼 teacher, I'm Miki. It's nice to meet you. Hello, Miki さん、すごい英語で始まってしまいましたね。そうですね、ベタなこんな英語からやってみましたけども、このぐらいのレベルの英語でも始められますか、先生の教室は。はい、もちろんです。大丈夫ですか、はい、なんか緊張しちゃいました、自分から言っといて。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、先生の教室の、お話なんですけども、どんな題材の本から、はい、あのお勉強をさせていただけるんでしょうか。あのテキストですね。そうですね、はい、はい、やっぱりあの英米の作品があの中心になります。でやっぱり あまり難しくないように子ども向けのものが多くなりますけれども、はい、前回などはあの、はい、ローラのね、はい、あの小さな家シリーズの話などをね、大草原の小さな家、はい、大好きです。はい、みんなでやりました、ね、楽しいですよね。そうですよね、はい、そしてどんな方法で進めていくんですか。はい、そうですね、例えばローラのお話なんかだと一章が短いので、それぞれ皆さんに一章ずつ担当していただいて、はい、でそこをあの中心に単語をちょっと調べていただいたり、うん、あと余裕があればちょっと部分的に訳して、うん、くださったり、うん、はい、でそれを持ち寄ってみんなで、うん、はい、お一つの話を作っていくっていう形ですね。はいはいはい、そうです、はい、じゃあ自分はここの小説を担当してくださいみたいな割り振られて、で自分でお家で分かんないのを調べてきたり、はい、そうなんです、ちょっとそうですね、お家で、うん、あの分からない単語をちょっと引いていただけるとね、はい、そうなんですね、はいはい、で大体このお話はワンクール何回くらいのお教室になるんですか。ですね、ワンクール6回でやらせていただいております。6回で、で、はい、で大体あの短いお話だとその1作品を6回で、うん、はい、でまたちょっとお休みいただいて、また次のクールっていう感じで、うん、あのやらせていただいています。そうですね、はい、じゃあ、はい、あの今ちょっと次のクールのお話が出たので、はいはい、先生の教室は毎週火曜日の2時から、はい、14時から15時30分ということですね。はい、で毎回この火曜日のこの時間にされるということでよろしいですか。はい、はいはい、そうですね、はい、はい、そして、はい、大体そう、はいはい、次回はいつぐらいから始められますか。次回はですね、はい、7月23日、はい、火曜日から日、はい、また始まります。はい、6回なので、はい、23と7月3、はい、はい、それで、お盆がちょっと入ってしまうのでね、1回お休みが入るかと思いますけど、はい、はいはい、そうすると、今いただいた資料を見ると9月の3日が最終ということで、はい、よろしいですか。はい、はいはい、そうですね。でそうすると、はい、スタートは皆さんやっぱり揃って途中から参加っていうよりは同じ日からスタートした方がいい感じですか。それがいいですけれども、うん、また体験などもねできると思いますので、ちょっと覗きに来ていただいてもいいですよ。はい、あ、いいですか。はい、はい、わかりました。じゃあ、体験希望の方なんかはちょっと早めにリミングさんの方にお話を持ってきていただきたいですね。はい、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 なんかお待ちしてます。はい、なんかこの本を読むっていうのはすごく難しいような気がして、なんか英語が皆さんできる方の集まりなのかなっていう気もするんですけども、もちろんね、はい、勉強された方もいますけど、はい、その方のレベルに合わせてね、うん、無理のないようにね進めていきますのでね、はい、怖くないので大丈夫です。皆さんどのくらい、はい、やられているんですか。もうなんか次のクール、次のお話って皆さん楽しみに進んでいきそうですけど、そうですね、はい、そうですね、長い方はもう20年ぐらい、うん、
80代の方もいらっしゃいますしね。すごい、はい、年齢問いませんので大丈夫です。じゃあもうこれからの第二の、はい、もう私なんか第二の人生を始めようとしてるんですけども、はい、そのぐらいの方の年齢でも OK ってことですね、はいはい、もう、はい、楽しく、はい、皆さん勉強されてますので、はいはい、よろしければ、はいはい、ご参加ください。で、はい、このお話をこう読むということで、うん、例えば教室でどんなことが学べますか？そうですね、もちろん英語を学ぶということが中心になりますけれど、はい、でその英語でねストーリーを楽しむということですけれども、うん、同時にねやっぱりその作品に必ずその背景がありますので、うん、その歴史、文化、ね、うん、生活、そういうものも一緒にね、うん、なんか味わって楽しんでいけたらいいなと思います。で、うん、日本にいてもちょっと違う国へね、うん、旅できたり違う時間やね、うん、違う場所へねちょっと旅できるんじゃないかな、楽しんでいただけたらいいなと思ってます、うん、素敵な言葉ですよね、はい、物語を旅できるみたいな、そうですね、本当に、はい、ね、日本とはやっぱり文化が大きく違うので、なんかそうですね、うん、例えば次のね、はい、次に取り上げる作品の中にもよくその子どもたちがお茶の時間だ帰らなきゃなんてね、うん、いう場面が出てくるんですけど、やっぱりイギリスなんかですとね、うん、そのお茶のねティータイム、アフタヌーンティーって、はい、そんなね習慣もね、はい、出てきますしね、そんなのもとても楽しいですね、読んでいてね、はい、で7月23日から始めるお話はまた新しいスタート、はい、ということで、どんなお話になるんですか？はいはいはい、次回はですね、はい、エリッパ・ピアスさん、英国、はい、英国の作家の方、はい、児童文学作品の、はい、現代が「ミノー・オン・ザ・セイ」というんですけど、はい、早号でね、カヌーの名前なんですね、ミノーってね、はや、お魚の早なんですけど、それをカヌーの、はいはい、カヌーの名前なんですけどね、その、うん、セイ川という川をね、うん、行くお話なんですけれど、うん、簡単にいいですか？はい、ちょっとだけ、うん、デイビッド君っていうね少年が、うん、バーリー村に住んでいます。でそこに行ってね、ドッカン君が流れてくるんですよ、はい、でその持ち主のアダム君という男の子と、お友達になるんですね、はい、でどうもねそのアダム君の、ご先祖様がね、うん、昔々ね、うん、どこかに宝を隠して、うん、そのまま宝が行方不明になってしまってっていうところから始まるんですね、でその2人がね、うん、カヌーに乗ってその宝探しを始めるわけですよ、で夏休みねその冒険、うん、謎解きをしながらね、うん、冒険をしながらその宝を探すっていうねちょっとワクワクするお話です。はい、一瞬私よぎったのが、うん、イギリスのお話じゃないんですけど、トム・ソーヤの冒険をちょっと思い出してしまいました、はいはい、そうですね、はい、その英国版みたいな感じですね、はい、そうですね、楽しそう、とてもね楽しい話ですよ、はい、じゃあもう全く初心者の方でも今の聞いただけでもなんか参加したいっていう方、たくさんいらっしゃると思うんですけども、はい、大丈夫です、はい、大丈夫ですね、はい、分かりました、はい、楽しんでいただきたいなと思いますけれども、そうですね、はい、うん、はい、よろしかったら、はい、はい、リスナーの方に何かこう、はい、もっとなんか来ていただくために一言何かありますか？はい、そうですね、うん、一人でね英語を勉強することもできますけれど、はい、やっぱりねみんなで集まってワイワイね勉強した方が絶対楽しいですね、うん、そうですよね、はい、気楽にね、うん、参加してくださったらいいなと思いますね、英語に対してね、うん、はい、ちょっとなんか英語っていうと恐怖心ありますけれども、うんうん、この物語から入るとすごく自然に好きになれそうですよね、はい、わ、はい、からないところはね私頑張ってヘルプしますので、はい、わかりました、はい、はい、でもう一度言いますが、7月23日の火曜日からということで14時から15時30分ということですね、はい、はいはい、でぜひ皆さんね、はい、お問い合わせいただいて見学もしていただきたいなと思います。はい、はい、よろしくお願いします。はい、はい、菅沼先生今日は楽しいお話どうもありがとうございました。はい、はい、ありがとうございました。はい、講座受講希望の方お問い合わせお申し込みは
静岡市阿保育天満町 16-8 天満町通りリビングカルチャーセンターまでお問い合わせください。電話 054-205-4111 205-4111 番です。お気軽にお問い合わせください。リビカル玉手箱、このコーナーはリビングカルチャーセンターの提供でお送りいたしました。